濱家です。この競技は普段から練習しているキックの正確性が問われます。2回戦よーいスタート。立ち上げていきましょう。よーいスタート。小林さん、ライトハンスは1位は今下条慶、佐藤八、飯田裕二。今ブラジルでもよく言われてるけどね、はい、ストリートサッカーがなくなってなかなかこう選手が出てこなくなったとか言われてますけど、そういう意味ではもう背が大きい人、小さい人、足が速い人、遅い人、いろんな中でやるっていうのはすごくいいことだから、はいはいはい、こういうのもっともっと積極的にねやっていってほしいなと思いますね。なるほどね。やっぱりあの中学帰った時、僕背がすごくちっちゃくて144センチしかなかったの。本当そうなんですね。だから小学校の時ちょっと足速かったんだけど、中学になったらみんな大きいし速いしね。でそこで考えたのが、歩いてみんな抜いていくこと考えたの。あ、歩いて抜いていくこと、走らなきゃ同じじゃない。さあ、まもなくキックオフです。ゲームですね、チーム内藤ボーグ。さあ、キックオフされました。お、飯田選手が、飯田選手、こういう場合にね、ちゃんとあの大人でも負けないようにしてやってくれるっていうかね。なるほどね。もうみんなもう今日は勝ちで、勝ちでね、やって、それでいろいろ感じるところが出てくるんでしょうかね。なんかみんな4人バックそろって動いてるからね、すごいこうしっかりしてますよね。しっかりしてます、これはどうなんですか。大した面白い練習じゃないけど、はい、相手揃ってるからね、多分やっていいかね、はい、やっていいかね。こうちゃんとね、しっかりともうきっちり練習してきたんです。さあ9番が、あ、クロス、これは中でうまくカバーしました。だいぶね、ですね、どこ行ってもね、ボール持ってる人は大丈夫なんで、はあはあはあ、パスだけだとね、はい、もう中の悪い人はパス出してくれないから、どこ行ってもダメなんだよ。海外中どこ行っても、自分でいい人は大丈夫だ。ボール持てる人は大丈夫、一人で抜いてくることができるんですかね、大丈夫。はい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 、やっぱりそういうのは大事なんですね、大事です。上に上がるためには、この時どんどんもうそういうことやってる。その中から、いろんなパスの選択があったりね、いろんなことを選択するというのが一番ですね。なるほどね。まずは自分で持って、そこで選択肢をこう考えながらやるんですね。そうそう、もう完全にあの2人は仲悪いね。仲悪いですか、先ほどの2人。監督じゃないからいいけど、監督だったら交代させてるんですよ。そういうのはアピールしないと分かんないからね。このグラウンドの中ぐらいしかね、コーチに文句言えないからね。一緒にやってる仲間ですからね。そうですね、どんどん言っていいね。そうそう、どういうプレーをしたいかって、ね、どういうプレーをしていくのかっていうようです。いいね、コーチ決めました。先制点はチーム小林です。素晴らしいゴールでしたね。素晴らしいゴールでしたね。やっぱり最近自分で盗まってたからね。はい。真剣に走ったね、今。走って、ちゃんとね、もらってね、いいシュートを流し込みましたね。ミスしたら取り戻さないとね。あ、なるほど。ミスしたら。なんか、青の方は、うちが刻むでうまいね。おー、もうね、回しましたね。回す回す。きっちりね。回してからこう、見て、さあ、チャンス。右サイド。奥の方、わーすごい、素晴らしかったですね。いいね。いや、今のね、あの奥の方のこう右サイド、素晴らしかったですね、今ね。いいね、だんだんベンチも一生懸命なっていたね、やると。え、ベンチが一回も超えてきましたね。ただの冷やかしかと思った、そうでもなかったね。あー、素晴らしいパー、チーバーですね。
ということで、チーム小林対チーム内藤、2対1、チーム小林の勝利となりました。はい、いいゲームでしたね。あの、振り返って、何かあれば。いや、個人が見えたね。個人が一人が見えたんで、すごく楽しかった。はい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 、どんどん積極的になったし、みんな後ろに守ってるし、それからスリーパーも素晴らしかった。素晴らしいゲームでした。ねえ、よかったですね。原田修君はどうでした？あの両チームの色があって、すごい、やってても楽しかったですけど、そうですね、本当に素晴らしいゲームでした。